ご紹介どうもありがとうございます。また再び日本に戻れて嬉しく思っております。この1年間の間、会社としても成長してきたわけであり、そして日本におきましても素晴らしいパートナー様やお客様のおかげで成長することができたわけです。この場で同じイベントを昨年においても開催することができました。そして継続して成長することができて大変嬉しく思っております。まず皆様方に対しまして、1日レッドハットのためにここに参加していただきまして本当に感謝を申し上げたいと思います。皆様方にとっては時間というのは価値あるものであるわけですので、レッドハットのこのイベントに参加していただいて、我々およびお客様やパートナー様の講演を皆様方が参加していただいて大変嬉しく思います。皆様方にとって価値ある一日になるよう我々の方から一生懸命努力させていただきました。それでは私の方から、今現在どういうコンテクストが起こっているかということについてお話したいと思います。テクノロジーの世界において20年前、あるいは15年前、場合によっては10年前もそうであったわけですけれども、 IT 部門というのは特殊な役割を果たしておりました。賢い優等生のようにいろいろ組織から出てきた技術上の質問に対して答えを出していたわけです。システムとかサーバーとか技術関連のものが必要であった場合には IT 部門に連絡したわけです。しかし IT の独自の優先課題というものがあり、制約もありました。そしてビジネスではそういうような制約というものが不満のもとであったわけです。ある意味では IT 部門というのは単独の存在であったわけです。そして IT 部門というのはテクノロジーのリソースを安全に管理可能なものに保つことができたわけですけれども、あまりビジネス上の問題からはかけ離れていたわけでありますので、本当の意味でのイネーブラーとしての役割を果たすことができなかったわけです。しかしビジネス側としてはどういう選択肢があったかというと、 IT は企業のテクノロジーの努力における独占的な立場にあったわけです。しかし今はそれが全て変わろうとしております。何をしようとしても、医療でも銀行業務でも出版でも小売業であったとしても、テクノロジーの利用の仕方というものは変わってまいりました。テクノロジーの使う場所も変わってきました。そしてテクノロジーの幅というものは広いものになり、奥深いものになりました。そしてほとんど生活のあらゆる側面においてテクノロジーというものを活用するようになってきたわけであり、お客様やユーザーはより新しい、より良い技術というものを常に求めております。しかもますます次に何が来るかということを企画するのは難しくなりました。そして環境の中で複雑性というものが増してきているわけでありますので、今現在テクノロジーで何をやっているかということを十分に追跡するのは困難になってきたわけです。しかも賢い IT の優等生というものは今や IT 部門にいるわけではありません。場合によっては広報のチームであったり、マーケティングのチームの一員であったり、銀行家、アーティスト、医者、そして科学者も今の世界の状況を反映してテクノロジストにもならなければなりません。チームの一員であったりし、そしてテクノロジーの統合のために参加したりして、そして皆様方がより良い仕事をできるように参加されているかもしれません。そして皆様方の組織の中ではただどこでテクノロジーが利用されているかというだけの問題ではありません。誰がテクノロジーをコントロールしているかということも大事です。誰がそのテクノロジーの判断をしているのか、場合によってはそういう意思決定をしているのは IT 部門であったりするわけですけれども、しかし多くの場合はそうでないことが増えております。そのためバラバラになって分散するのではなく、どういうふうに企業あるいはコミュニティの中で集中することができるか、どうやってループを閉じ、そしてお互いにどうやってつながることができるかを考えなければなりません。どうやってテクノロジーというのは全ての一部であり、全てがテクノロジーの一部になるようにするためには何をしなければならないのか、そしてこれは DNA のようにこれらを一体としなければなりません。 DNA と同様、テクノロジーというのは組織の在り方というものを決めるものであるわけであり、そして
変わろうとする姿に変革する上でテクノロジーというものは助けることができます。テクノロジーこそが力である。そしてビジネスが運用を続けるのもテクノロジーのおかげであり、ラップトップやネットワークや、あるいはお客様とコミュニケーションを図るための E メールのおかげで機能しているわけであり、また皆様方今現在使っている携帯もそうです。またこの画面にある一つ一つのピクセルもそうです。テクノロジーは何千通りもの方法でもって我々の生活を改善しているわけであり、しかもこれからは何百万通りで考えてもいないような形でもって改善をもたらすわけであり、大きな意味でも小さな意味でも変化が起こるわけです。そして電信電報に対して電話がディスラプションを起こしたのと同じように、また自動車が馬車に対してディスラプションを起こしたのと同じです。また大学生の E メールというものが郵便に対してディスラプションを起こしたのと同じであり、またパソコンあるいはインターネットはもう全てに対してディスラプションというものを起こしたわけであり、それが終わったわけではありません。将来のための最もいい計画というものも、将来というものが変化を起こす際に混乱を起こすわけです。しかも我々の周りにで加速したペースでもって将来というものは変化し続けております。どんな業界でもディスラプションの対象となるわけです。そして非常に人気ブランドも崩壊することもあります。コーダックもそうでした。文字通りコーダックは後にその組織を破産に追い込ませた技術というものを発明したわけです。誰でもディスラプションの犠牲者になりうるわけです。しかし私どもはディスラプションの犠牲になったブランドについて語るわけではありません。我々はディスラプターになろうとしております。そういう存在に我々はなりたいものです。前から語っていることですが、事実です。待てば待つほどそれだけ追いつく可能性というものが少なくなります。もし IT 部門あるいは企業文化というものは出遅れているようであれば、明日良くなるわけではありません。ビジネスの加速するスピードというものを考えた場合には、格差というものはこれからますます広がるということであるわけです。ディスラプションというのは世界中で起こっておりますし、日本においても確かに起こっております。そして日本においてエニータイムズあるいは軒先などといった企業はシェアリングエコノミーというものを推進しようとしております。また楽天様は小売業でも他でもその活動領域を広げておりますし、またマネーフォワードあるいはマネーツリーなどといったところではフィンテックのディスラプションというものを推進しております。これは日本においても世界においても起こっております。ディスラプションの状況というものは皆様方恐れているのであれば、皆様方だけではありません。しかも皆様方はその備えがまだできていないのであれば、皆様方だけではありません。ガートナー社は1000社のクライアントに対して調査を行ったところ、半分以上がまだ十分にディスラプションに対して対応をしきれていないというふうに答えております。それではこれから何をすることができるかということを取り上げたいと思います。今起こっている状況というのをデジタルトランスフォーメーション、あるいはイノベーション、あるいは進化、あるいはいつも通りのビジネスというふうに言っていたとしても、IT に対する取り組みというのははっきり変わっております。お客様が求めているものもはっきりと変わっておりますし、競合他社の動きも変わってきております。そしてみんなは変化しなければならないということを語っております。しかし一体それはどういう意味でしょうか。新しいテクノロジーおよびそこから得られる利益の可能性によって、企業は IT 部門にますます頼っております。しかし IT 部門がそれを実現できなければ他社からそれを求めていきます。1400名のリーダーの人間が PWC のグローバル CEO の調査に対して回答している人たちの半分以上が、自分たちの技術により大きな期待に沿うために技術の大きな変化を起こしているというふうに答えております。しかもほとんどの人たちはある程度の変化を起こしているということを答えているわけです。現状というのはもはや本当の意味で選択肢ではなくなったわ
ことになるわけです。テクノロジーにおいても生活においてもいろんな上下変動があり、そして企業においてはテクノロジーが左右しております。お客様も社員もよりモダンなアプリケーションや接続性やコントロールを求めております。そのため次の山を登らなければなりません。しかし、さらに新しいものがやってくるわけであり、このサイクルというのは終わることがないものです。効率性、俊敏性、そしてイノベーションに対する要求によって組織というのは絶えず次に役に立つものを求めております。クラウドとかモバイルとか、あらゆるものがサービスとしての展開とか、より良い管理とか、より自動化を進めるということで発展しております。一つのイノベーションが別のイノベーションを生み出し、また次のイノベーションやまた次のイノベーションを生み出しております。前からそういうことは確かにありました。しかし今現在起こっている大きな変化というのはより早く起こっております。しかもそれはますます早く起こってきます。そのため変化というものに対応し、そしてそれに対してイノベーションを起こしていかなければならない必要性というのが加速化しております。なぜ早く動いて、そして繰り返しサービスやアプリケーションを展開しなければならないかというと、ディスラプターというのは市場を席巻するためにそういうイノベーションを発揮しております。彼らが賢いわけでもなく、よりよく将来というものを予測することはできるわけではないわけですけれども、それだけ早く行動できるわけです。一番手がいかに重要であるかということが分かっているわけです。そしてディスラプターになりたい、ディスラプターの犠牲者になりたくないということであれば、早く動かなければなりません。そこで IT 関連のお客様と相談すると、いかにしてこれから発展しようとしているか、より早く、より柔軟性のある将来に向かってどうやって準備をしているかを語っております。そして4つの種類の投資というものを進めております。まず既存の IT 投資の最適化を進めております。レガシーというものは必ず誰しもが持っているわけですけれども、これからもその近代化というものを図っていかなければなりません。さらに既存のアプリケーション、データ、あるいはプロセスの統合というものを進めなければなりません。システムの中にある情報の力というものを活用しなければなりません。競合優位性を確保するためにはものすごくこれは重要です。しかしそのためには、その情報というものは利用可能なものでなければなりません。そして新しいシステムオブエンゲージメントを作る際にこれを利用しなければなりません。あらゆる企業はクラウドを導入しようとしておりますし、あらゆる組織の方ではモダンアプリケーションというものをより早く構築しようとしております。そしてより早く企業で求められているフィーチャーというものを実現しようとしております。そしてほとんどの組織は左から右へ行こうとしているわけですけれども、全く同じ場所にいる企業は2つあるわけではありませんし、同じステップを踏んでいるところはございません。より良い、よりモダンなアプリケーションというものをより多くのユーザーに対してより早く提供しなければならないというのが最終目標です。いろいろな革新的な方法というものを活用することができます。新しいサービス、新しい導入方法をコンテナを通じて実現したり、ビッグデータとかアナリティクスの進歩を活用する、あるいは人工知能のような新しい技術の利用というものもしなければなりません。弊社においては、組織がどのような形でもって近代的な成功のための準備ができるかというビジョンを持っております。重要な点として、テクノロジーだけのことではありません。テクノロジーベンダーとしてこれは非常に認めるのは苦しいことではありますけれども、しかしテクノロジーは重要な役割を果たしております。本当の意味で大きなこれからの挑戦というものに応えていくためには、テクノロジーはもっと多くのものを必要としております。人が人として生まれる際には DNA とか細胞とか、あるいは臓器などは一生使い続けるわけですけれども、発展するための環境というものを必要とするものです。そしてサポートや栄養というものを成長のためには必要です。その環境の質によって、またその成熟するプロセス、あるいは栄養によって
どこまで人間が成功するかを決めることが多いわけですが、テクノロジーもそうです。優秀な技術は重要ではありますけれども、出発点でしかないわけであり、的確なプロセスも必要です。しかも発展するための的確な文化というものが必要です。そしてその文化というものこそがオープンソースであると信じています。私たちは同じことを15年前から言い続けています。そして15年前、これを言うと変な顔をされたり、または一緒に伏されたりしてしまいました。しかしながら、この変化というのは非常に早く、 IT といったものが本当に信頼性を得なければならなかったものの中でのオープンソースというものが笑われていたわけですが、しかし今日の状況は全く違います。今やオープンソースがソフトウェアの世界を席巻しています。これはレッドハットのためにそうなったというわけではありません。私たちがそうしたということは言えないわけですが、しかしコミュニティがそれを実現したんだと思います。例えばデータセンターを運用するためのツールであるとか、ビッグデータであるとか、アナリティクスとか、こういったものをすべて運用するために必要なコミュニティの人たちの努力があったからです。そしてそこでは透明性が担保され、アクセシビリティ、そして俊敏性といったものがすべて担保されて、より良いソフトウェアが生まれ、より良いイノベーションがどんどんと出てきたのです。共有することこそがより良い道だということで、ソフトウェアのすべての基礎はここに集まるようになりました。そして私たちの今日の世界といったものは、このソフトウェアの開発によってもたらされました。クラウドというのはオープンソースなしには存在することはできません。モバイルもそうです。また携帯電話であるとか、アプリとか、すべてがそうです。ビッグデータも同じこと。さらにまた Things as a Service もオープンソースなしには存在せえません。すべての最近のイノベーション、 AI、 アナリティクス、すべてのものがオープンソースがあってこそ生まれてきたものです。すべてがオープンソースのファーデンションを使い、オープンソースの OS を使い、ツールを使い、そしてテクノロジーを使い、そしてさらに重要なことに、オープンソースのカルチャー、文化を醸成してきたのです。私たちのアプローチというのは、ここで生まれた素晴らしいベストのアイデアを集め、そしてそこに集中していくということです。ただ単にコミュニティに我々が関与するというのは、テクノロジーを借りているという意味ではありません。そういったコミュニティの人たちに対して私たちも貢献しています。そういったプロジェクトに参加をしたり、それからまた自分たちが熱意を持って進めているテクノロジーに対して私たちは資金を提供しています。そしてこういった上流で生まれたさまざまな成果物といったものを私たちが統合しています。さらに次のステップでは、こういった上流のプロジェクトの成果といったものが製品の中で反映されます。今日はポールからもう少し詳しい話をしてもらいますが、非常に安定したライフサイクルを作り、そして製品のユースケースをテストをしながら作り上げ、そしてサポートやサービスを提供しています。こういったテクノロジーが会社で使われる上で最も最適な方法という、そういった方法を提供しているわけです。そして最もミッションクリティカルなアプリケーションさえも私たちはこれで運用することをお手伝いしています。そして私たちはお客様と一緒に仕事をしながら、いろんなことを学び、そしてまたそれを上流に戻していきます。そうすることによってコードベースが完善され、そしてシェアリングという、この共有されるファンデーションというものが築かれることになります。これは決してリニアではなく、サイクルであるということです。お客様と一緒に仕事をしながら、そして出てきたものをまた上流に入れて、コードベースが良くなって、またさらに改善するというサイクルがもたらされているわけです。このように成功するためには、俊敏で自動化され、そして反復できるものでなければなりません。デミングス氏が神経営システム論で言っていたように、イノベーションを起こすものがその市場を席巻すると言っています。その時に運というものも必要かもしれませんが、それだけではダメです。より効率の良いプロセス、
そしてそれをすることによってイノベーションを生み出す時間が生まれてきます。継続的にそして反復的に自動化をすることによってこの効率を持つことができます。そして俊敏性も手に入れることができます。それは何度も使えるアセットを使ったり、それからまたビジネス間で標準的な作業をしながら協業をしたり、また社内とか社外の人たちとコラボレーションをするということを意味しています。今あるプロセスを見てどこを改善できるだろうかと考えます。今の開発プロセスを見て、そして組織の中で一つ以上のものに依存しているのがあるとしたら、そのビジネスプロセスはどんなもので、そしてそれはアドホックなのか、自動化はどうなっていて、自分たちが使っているテクノロジーの中でどれぐらいが自動化され、どれぐらいがマニュアルで残っているんだろうか、またセキュリティのプロセスとかプロトコールは自分たちの会社の中でどうなっているだろうか、どんどんとこういった難しい質問を投げかけてみてください。知らないということは、実はそこがチャンスだ、機会だということになるわけです。そこで私たちが改善とそれから進歩をすることができるからです。膨大な量の、そしてまた最も高価なサーバーを使うという時代から、今や分散ネットワークへと変換しました。誰でもこのポケットに入れることができるようなパワフルなコンピューターができてきたからです。プロプライタリーのテクノロジーはもう標準ではありません。クローズドコードで作業のしにくいものを扱うのではなく、今日の IT 環境というのは互換性と分散ネットワークこそが重要になってきているからです。本当の意味でどの環境間でも統合することができるということが重要になります。私たちのテクノロジーのビジョンというのはオープンハイブリッドクラウドで、ポール・コミアが後でまたこの話を詳述してくれることになっています。これは明確にモダンプラットフォームとなるわけですが、しかしながら物理的なハードウェアにこれから先投資をしないというわけではありません。なぜならば 100% パブリッククラウドに完全に移行することはできないからです。しかしながら新しいインテグレーションの課題が出てきています。なぜならばお客様は複数のクラウドベンダーを使ったり、または同じクラウドベンダーでも複数のクラウド環境を共有したりしているからです。またソフトウェアディファインドリソースといったものがストレージも、それからネットワーキングでも出始めました。さらにまた自動化のツールであるとかシステムを超えた開発者の環境の中で使われるようになっています。そういった意味ではソフトウェアの標準化というものが最も重要になってきています。オープンであるということ、そして協業するということこそがそこにたどり着く道だということになります。オープンであるということ、そしてコラボレーションをするということ、この2つの言葉というのは非常に注意深く選ばれた言葉です。なぜならばただ単に我々がそれを信じているというだけではなく、それを我々が日々実践しているからです。私たちのクラウドソリューションというのは、お客様が社内でまたはその社内以外の人たちとコミュニティで協力する上で必要なものです。私たちはシンガポールの政府技術庁と協力しています。彼らの従業員は7人から3年間で150人に増えました。複数の政府観光庁をつなぐ形でどんどんと彼らの仕事は増えています。彼らはイノベーションラブを作りました。そしてプラットフォームアザーサービスというテクノロジーを互いに協力することができるために使うようになりました。一つ例を挙げますと、モバイルのアプリケーションを作りました。これはリアルタイムで一般の市民が心臓発作を起こしたときに救命サービスを提供するモバイルアプリを作りました。CPR を知っている人、救命蘇生措置を知っている人たちはすぐにこのアプリを使って人々を
救うことができます。このテクノロジーを使うことによって救命された人々の命というのがたくさんあるということがデータで出てきています。もちろんレッドハットのテクノロジーが全ての救命サービスに使われているという意味ではありませんが、しかし医療分野においても私たちの技術はどんどんと使い始められています。本当にイノベーションの力というものが新しいものを作るというだけではなく人の命も救うことができるということも証明しています。そして私たちは一人ではありません。そして企業だけがこのようなことをやっているわけではありません。パートナーの集まるエコシステム、そしてコミュニティ、日本、そして世界的に生まれているこのコミュニティによってこの新しいアイデアを生んでいるわけです。アイデアが生まれる、新しいつながりが生まれる、それによってテクノロジーが進化しています。そしてテクノロジーだけではなく人類の発展にも寄与しているわけです。この政府技術庁と同じようにお客様というのは私たちのパートナーでもあります。最終的に彼らもテクノロジー会社であるからです。彼らも私たちから学ぶでしょうし、私たちも彼らから学びます。そして一緒に互いに学び合う関係を持っているわけです。そして我々が学んだことというものをコミュニティの中でなるべく広範囲にお伝えいたします。コミュニティプロジェクト、そしてエンタープライズ用の製品、オープンソースコミュニティ、顧客、パートナーとさまざまな話を今日はしました。伝統的なテクノロジーから、そして今日のイノベーションに満ちたテクノロジー、そしてこれからまだ出てくる新しいテクノロジーの話もしました。私たちはみんなつながっています。そしてイノベーティブなプロジェクト、製品、パートナーシップ、そしてディスラプティブなアイデアといったことを使いながら、より多くの進歩というものが企業にもたらされるでしょう。陳腐化するテクノロジーとか、それからまたそれに待っている競争者といったものを後ろに置いて、そして一歩前に飛んでいかなければなりません。私たちは常に前に進み続けなければならないわけです。一人の人間がたとえ天才であったとしてもやれることは限られています。一つの会社が本当に規模が大きくて、そして多国籍企業であってあったとしても、これだけ本当にグローバル化した経済の中においてはやれることは限られています。一社だけでやるということはもう限界が来ています。そしてそうする必要もありません。皆さん方の旅路の中でレッドハットは非常にユニークなポジションにあります。私たちがコミュニティをつなぐことができる、それからまたビジョンを取りまとめることができる、そして広範囲なポートフォリオを持っているということから、テクノロジー、プロセス、そして多分最も重要なこと、オープンソースの文化そのものが私たちの DNA の中にあるということです。それこそが我々がこれまでやってきたことであり、そして皆さん方にもこれからやっていただきたい、そのお手伝いをしようとしているものです。お客様や私たちが一緒に仕事をしている会社と同じように、市場において成功をし、そしてその成功や競争を私たちが群を抜いて率いている、そしてディスラプションをもたらしているということで、このレッドハットウェイというものをこれからも標榜していきたいと思います。皆さん方に対してオープンカルチャー、それからオープンソースの話をすることができて大変嬉しく思っていました。今日はオープンソースのテクノロジーを使って素晴らしいことをやっている会社の方々、それからレッドハッター、レッドハットの人たちからの話があることに今日一日中なっています。ということで今日は皆さん来ていただいて本当にどうもありがとうございました。皆さんの時間を今日投資していただくわけですが、それをできるだけ生産的なものにするように私たちも努力をしたいと思います。今日は皆様方お一人お一人にお会いできるのを楽しみにしています。どうもありがとうございました。